月ぐらい。8週間って言おうとしてるんですよ。いいんじゃない。続いては新日の訓練を紹介したいと思います。皆さんもね、超一流芸能人ですから、いろんな訓練を日頃なさってるんじゃないかなと思いますが、例えば石田君、なんか訓練なさってることとかございますか？毎日